嘘、これやばいよ、やばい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 。ちょっと待って、様子見る様子見る。これやばいよ。ここまではちょっと初めて見た、僕は。恐る恐るして恐る恐る、あ、ここまで来てるわね。ダメだこれ。もうすぐ曲がろうか。あ、そうだね。それでちょっとゆっくり。怖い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 。風はもうないけど波だけはすごいね。ちょっと変わったんだよ。すごいね。いや、これ見て怖いね。本当に怖い。これで本当そういうのやからない人は近くまで見るんだろうな。激しいもんだって。わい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 。いや、ほんと風がこんな弱くなって雨も弱くなってるから、なんでこんなにっていうの初めて見たかも。来たことなかったから今まで江ヶ島にこんなタイミングで来たことなかった。よし行こうか。泊港に船がつかないとよかったよね。